無理はいいけど無茶はダメ。伊藤麻子。さらに頑張ることが答えじゃない。山口真由。人間はまず自分に疲れるんだよね。本当の自分は疲れてないし、自らを良しとすること。辻義成。自分の機嫌は自分で取る。みやぞん。完璧主義は疲れるな。不完璧主義は楽しいな。斉藤ひとり。歩くとは少し止まると書く。七七。俺もそろそろいいだろう。もう疲れたよ。タモリ。幸福な人生にさえもある程度の暗さはあるものです。そして幸福という言葉は悲しみによってバランスが取られなければその意味を失ってしまう。ユング。良い記憶力は素晴らしいが、忘れる能力は一層偉大である。ハバード。何もかもが変わっていく瞬間があります。今まで嘆いていたことが突然どうでもいいことに思えてくるのです。アイリス・マードック。生きる日の喜び悲しみ、一日一日が新しい彩りを持って息づいている。岡本太郎。好きなことに出会えただけで幸せだ。好きなことに出会えない人も大勢いるんだ。中谷明宏。過去にこだわる必要なんてどこにもない。スーザン・サマーズ。今日この日をありがたく思えれば十分。これは誰にでもできること。ローナ・ルット。
毎晩眠りにつくたびに私は死ぬ。そして翌朝目を覚ますとき生まれ変わる。ガンジ。苦しみは成長から生まれる副産物。それだけで終わってしまうことはありません。アイリス・マードック。皆さん、都会で疲れた時は田舎に逃げましょう。五郎丸歩。感動いっぱい、感激いっぱいの命を生きたい。相田みつを。休息とは回復であり、何もしないことではない。ジョセリン。あの時ああしていればという思いに振り回されるほど時間とエネルギーを無駄にし、自分を傷つけるものはないと思いますよ。斉藤茂太。終わったものはくよくよ考えても仕方ないから。羽生善治。どんな日であれ、その日をとことん楽しむこと。ありのままの一日、ありのままの人々。過去は現在に感謝すべきだということを私に教えてくれたような気がします。オードリー・ヘップバーン。前を向いてできるだけ幸せでいましょう。ドロシー・パーカー。日々のちょっとした喜びを大切にし、足元の現実を少しずつ積み重ねていくことが明るい未来につながっていくんだと思います。斉藤茂太。最後に心を癒してくれるのは誠実さ。スーザン・サマース。運命を素直に受け入れなさい。ボーレン。疲れた人はしばし路傍の草に腰下ろして、道行く人を眺めるのが良い。人は決してそう遠くへは行くまい。ツルゲーネツ。
心を開いてイエスって言ってごらん。すべてを肯定してみると答えが見つかるもんだよ。ジョン・レノン。苦しい時もある。夜眠れぬ時もあるだろう。どうしても壁が突き破れなくて俺はダメな人間だと劣等感に苛まれるかもしれない。私自身その繰り返しだった。本田宗一郎。失敗の原因を素直に認識し、これは非常にいい体験だった、尊い教訓になった、というところまで心を開く人は、後日進歩し、成長する人だと思います。松下幸之助。どうしようもなく悲しい時は泣くしかないですよね。そんな時は泣きましょう。思いっきり泣いて泣き濡れましょう。泣き疲れたら新しい人生を生き抜きましょう。孫正義。最も平安な、そして純粋な喜びの一つは、労働した後の休息である。カント。最後までご視聴ありがとうございました。またご視聴ください。